躊躇ゼロ。ちょっと待って、投げようとしてる。すごい、ちょすっげえマジで。やばい、すごい顔した。やばい、殺される。何してんの、ちょっと待って。トラックで引き殺そうとしたの、それができるって恐ろしい。よかった、春菜さんも会いに来れるんですね、嬉しい。はい、どうも、アニメラクターの財前です。今回も楽しんでリアクションやっていこうと思います。今回見ていくのは、デュラララケツ第36話、見ていこうと思います。はい、というわけで始まりました、デュラララ4期ですね。今回も楽しんでやっていこうと思うわけなんですけれども、今回で36話最終回でございます。2期36話、4期12話、すべての物語に決着がつくんじゃないかという頃合いで、デュラララ見ていこうと思うわけなんですけれども、前回、ミカドとマサオミが会合して喧嘩をしたわけなんですけれども、ちょっと銃問題がやばいことになってますよ、本当に。銃をなんとか弾いたと思ったらね、泉の銃を弾いたと思ったら、手にね、とんでもない、なんかすごい、僕もよくわかんない、アメリカの特殊部隊が使う銃をもう開発していて、もうダラーズの武器生産能力はどうなっているんだっていう感じになったわけなんですけれども、それでマサオミを撃ってしまったことにより、ミカドがもう友達を撃てる自分なんてもうダラーズと一緒に終わるべきなんだっていうことで、ここに構えてしまって、パーンっていう音も聞こえてしまった現在。さあさあさあ、アンリちゃんはミカドの元に向かってるっぽいんだけど、間に合ってるのかな、どうなるかな。いやーもう全体的にカオスが極まってるけど、着実に最終回に近づいてるし、物語の収集に近づいているので、さあさあさあどうなるのか最後まで楽しんでいこうと思います。とりあえずミカドがどういう風に決着をつけるのかが気になる。それでは見ていきましょう。よーい、キャドン。さあ、結局なんかマイルちゃんとクルリちゃんは完全に狂言回し的なキャラでしたね。合間合間に整理するそういう役回りだったね。かなり深く入ってくるかなと思ったんだけど、聖域でした。この作品全部を通しての聖域枠が、折原姉妹だったんじゃないかって言えるね。登場時はだいぶぶっ飛んでたけどね。兄譲りの身体能力で。バローナ、いざや。ドゥンドゥルンドゥルンドゥルン。Stepping out tonight. さあ、みかげちゃんに、春菜さんに、泉と。さあ、シンラ。なんやかんや中心はシンラだよな。この物語のテーマを物語ってんのは間違いなくシンラなんだよな。さあ、これマジでやばいって。やべえ！あ、やばいじゃん！本格的にやばくない？弾切れ？わおわおわお、まともに戦えてんのやばい。でも歯が通ってない。なるほど。人間の枠組みで生活してるのが許せないんだ、イザヤは。怪物なのになんで。うわ、やべえ！あ、グレネード！来た、サイモン！気取られた！よく立ててるな！折れたぞ、これ！ひしゃげてるじゃん！やばい、左手が変な方向に曲がってる。
なかなかでも複雑だよな、イザヤの心情もこう聞くとさ、改めて。刺された！やば！え、これさ、サイカじゃない？え、違う？何？殺させない？アンド？わおわおわお、すごい！躊躇ゼロ！ちょっと待って、投げようとしてるぞ！やべえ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 。うわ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 、めちゃくちゃになってる。あ、黒い、やべ、これセルティ？あ、セルティが止めた？セルティ。死んでない。ああ、そう、ああ、セルティ？目が真っ赤だ。弾丸止めた？うわお、ギリギリで止めた？取り除いてる。修復してる？私の体の記憶はあるっぽいな、やっぱり。記憶が流れてるね。まあ、非日常の象徴だもんね。そうよね、多分。人でいてほしいっていう。いいね、なんかもうやばい。もうシズバロが完成した。今回で。ねえ、とんでもないよ。さあ、シンラ。すごい、紙みたい。歯車が狂ったって言い方は違うよね。かけ違っただけかもしんないけど。わお。
死に関わる。駆けつけてる。もう信頼の思いがあるから。わお。わお。体の言葉。セルティならこう。わあ。代弁してるんだ。さあ、動かないね。さあ、無理やり、あ、でも行っちゃう。投げてとか言わないよね。さすがにないか。悪人？マジ？すげえ、ちょっと待て！すごい、ちょっとすげえマジでとんでもねえことするな。ああ、もう、やっぱり記憶あるんだね。しっかりと。シュータはそれを分かってるから、止めたんだ。ああ。降ってくるよ、シンラ。え！いやー、すごい顔した！そうか。あ？切った！また首と？え？もう、首を？本当にす、すごい男だわ。本当に。とんでもないな。ちょっと。もう正臣両足やられてる。
お？夏島、何してんの？タッチ悪い、この男。え、やば、え、新人。やばすぎじゃね？え？那須島！そうね。やべえやつ認定されてる。セルティってロッチに会ってないとか？でも他県からやってきたんだもんね、ダラーズは。お、新着イメールあり。愛している人と一緒だから。誰？那須島でいいの？さあ、いざや、回収されてる。ナミエさん？とか。ああ、キネさんか。あら、マミヤちゃん。高度なツンデレ。闇車。もう見てるから。あ、そうなの？あー、ネブラ？やばい、殺される！喉ぼとけが。あ、折れた！何の、俺死んで、5回ぐらい死んだね、今。あら、シカゴ？すごいな。わあ。え？何してんの？ちょっと待っ、あ、これだいぶ、多分、これだ、これ、いいの？おうおう、ナイス！あだばし、ここで！ルリちゃん。はいはい。あらあら。あ、そういうことか。なんとなく分かったぞ。さて、まあ、奪うことで生産しようとしてるのかな？なんだろう、いいことで帳尻合わせるじゃないけど。あら、目が！だい？トラックで引き殺そうとしたの、それができるって恐ろしい。そうね、よかったね。トグザさんの手に渡らなくてよかった。さて、聖域三人組。あ、一旦蹴りつけるんだ。わお。
わあ、複雑に言ってるけど、シズエの愛だな、これは。さて、二人。さあ。わあ。あははは。さて、あ、やばい、あ、やばい、やばい、後期だ。あはは。捕まない、やばいよ。平和な日常が戻ってきてます。あ、お母様たち。あれ、刺されて大丈夫？だいぶ。受け止めてる。春菜さん？え？支配し直してる！うわ。わお、ヒゲ外してもわかるんだね。よし、やり返すか。やばい、やり返すかも。さあ、まあまあ因果応報ってやつですね。帰ってくりますよ。帰ってきますよ。はいはいはい。さて、どこ、ここ縛られてる。なんだ、抜かれて縛られてる。あ、やば、よかった、はるなさんも会いに来れるんですね。嬉しい。え、どういう？よかった、二人は幸せな、二人は幸せな結末を迎えたんですね。ハッピーエンド。さあ、赤林さん。怖っ。もう動けないね。睨まれた、完全に。うん。あら。言えたじゃねえか。言えたじゃねえか。うわぁ、これが2期だもんな。あ、起きた。うん。そうね。区分はないよね。現実だよ。いやー、よく生きてて、あんなにめった刺しにされて。デュラララ2欠陥。チャットルームには誰もいません。あら、マイルちゃんたち？わーお。
そう締めるの？いや、よかった。めちゃめちゃよかった。はい、というわけで見終わったわけなんですけど、いや、すごい丸い終わり方をしましたね。丸く着地したかなっていう風に思った。とりあえず報いも受けたもんね。青葉くんももう悪さできないじゃん。青くすかに睨まれてるよっていうことをもう赤林さんから直接言われたわけで、ね、最初は帝くんが睨まれてるだけで僕らは影だからみたいな雰囲気で、ノーマッカと思いきや、お前だろっていうのも完全にもう見抜かれてるわけだし、もう青葉くんはもう悪さができないっていうところだし、帝は帝でね、メッタ出しになるっていうことである程度の報いを受けたのかなっていうところではある。まあ、ちょっとメッタ出しのシーンやばすぎてちょっと僕もびっくりしちゃったんだけど、動揺しちゃった。え、これバナナフィッシュって思っちゃったもん、本当に。ただね、そんなナス島も報い、ナス島だけ報い受けてないな。ちょっとおかしくないか？ナス島だけ、だって春菜さんの愛で埋め尽くしてもらえてるんでしょ？ナス島だけ愛に生きてて、なんで罪を清算してないんだろう？僕は、ちょっとおかしいなっていう風に思う。ナス島だけ幸せエンドすぎないか？春菜さんと幸せに愛を語らって終了だもんな。ちょっと許せない。ナス島だけは報いを受けるべきなんだよ。やっぱり。春菜さんに愛されて終わり、春菜さんに振られるぐらいがちょうどいいんじゃないかって思ったけど。まあでも仕方ないな。春菜さんがそれでいいって言うなら、許そう。那須島さん、愛を受け止めてあげてください。ねえ、春菜さんがこんなに思ってるんだからね。受け止めるのがいいんじゃないかなっていうふうに思うけど、春菜さんの愛若干歪んでるね。ちょっと僕のあの常識とは違う愛し方でちょっとびっくりしてしまったんですけれども、多分分解しますね。分解して何度も多分彩花で刃物で傷つけながら何度も彩花で上書きしまくることにより、私で染まるのよみたいなことを考えていそうでちょっと怖いです。そして静尾バローナもめちゃめちゃいい終わり方でしたね。でも、人殺しになってほしくないっていうのはすごいいいよな。やっぱり静尾に必要な存在だったんじゃない？やっぱり自分って人間と怪物の狭間にいるっていうのもなんとなく分かってたと思うんだよ。やっぱり俺は人間じゃないんじゃないかみたいな人間離れした力を持ってて、ちょっと人間とは違う存在っても自覚してたからこそ、人間として見てくれるし、その人間性を、やっぱり大切に思ってくれるバローナがいてくれたっていうのは、静尾の心にとってはかなり大きいんじゃないかなっていうふうに思う。静バロ、めちゃめちゃ熱いし、もうバローナのことも大切に思ってるからね、静尾はね。でもやっぱり人殺しにすることによって、完全に静尾を化け物と認定させてやろうっていういざやの思惑も、ちょっと複雑なところはあるよね、改めて見ても。親友にさ、だってさ、化け物と愛している、それで町の一員となっている神羅がいるわけなんだけど、それに対して静尾を化け物として、もう完全に人間の区分から外してやろうって思っているところは、どういう風なマインドではあるのかなっていうところではある。セルティのことはまあ、嫌ってはないけど、なんとなく受け入れがたいものとも理解してるけど、神羅のマインドは理解してるわけだもんね。まあ絶妙だけど、もう多分、静尾に手を出すこともないでしょうっていう感じなんだろうな。まあ、どうだろう、ないかな、ありそう。死ぬまでやりそうだけど、とはいえ、まあ、当分はコリゴリだよ、みたいな感じにはなるかなっていうところではありますね。イザヤ勢力もなんか、とりあえず丸くはまとまったかなっていう感じだし、ナミエさんもね、とりあえず復職できるのかなっていう感じでもある。ナミエさんはでも放置しちゃいけないぐらい優秀な人間だからね。ちょっとね、やっぱり、弟が絡むと頭がおかしくなるだけで、ナミエさんは本当にぶっちぎりで作品の中でも優秀な方だと思う。ハリマ・ミカに並ぶレベルではあるんじゃない？でも、ミカと、このセイジのやりとりもすごいいいよね。セイジなんかもさ、冒頭、もう絶対好きにならないわと思ったもん。正直。やばすぎて。ちょっと、あたおかがすぎるわ、ちょっと、みたいな風に思ったけど。とはいえ、こうやってまとまってみると、なんやかんやミカのことも家族のように愛してくれてるんだなって思うと、いいやつじゃん。でも、まともなんだなって思う。首が絡むとおかしいだけで、やっぱり兄弟なんだなっていう風に改めて思うよね。弟が絡むと完全に様子がおかしくなる、ナミエさん。そして首が絡むと完全に様子がおかしくなる、セイジさん。兄弟っていうところではあるわけなんですけど、でもよかったよかった。でもそこら辺も丸く収まったし、なんか冒頭嫌なやつだなって思ったキャラもしっかりいいキャラになって収まってるのがいいよね。シンラとかもめちゃめちゃやばいじゃん、ぶっちぎりで。いや、シンラやばと思って、なんやかんや中心で一番悪いことしてんじゃんみたいな、首隠してるしみたいなね、そういう風に思ったけど、やっぱり愛に生きてるからこそ起こした行動でもあるし、いやでもシンラはすごいね。この作品やっぱりなんやかんやシンラとセルティの物語だったんだなっていう風にも思うよね。ある種やっぱり始まりがセルティとシンラだし、終わりもセルティとシンラっていうところを考えると、やっぱりこの二人の物語、愛の物語だったんだなって感じ。なんか二人が結ばれるまでの物語に、とんでもなく高校生が狂わされてしまっていたっていうところはあるわけなんですけど、でもよかった、この二人。すごいね、シンラはね。改めて見ても。
恋人のためなら何でもするよっていう定型句はもうあるけど、あそこまでする人間はいないと思う。静雄にぶん投げてもらったりだとか、ねえ、恋人のためなら死ねるっていう人もいると思う。うん、人を殺せるっていう人もいると思う。けれども、静雄にぶん投げられるっていう判断まで下せる冷静な男はいないと思う。うん。やっぱり愛でこう、満たされたまま、正気を保ってるあたり、やっぱり信羅もだいぶ狂ってるよね。ああいう選択を取れるんだもん。うん。普通だったら多分取れないよ。うん。うん、だいぶ浮かされないと取れないよね。静雄にぶっ飛ばしてくれって。うん。遠くまで投げてくれなんて言えないもん。命をかけること、殺すことはできるかもしれなくても、ああやって、セルティのね、感情を引っ張り出すために自分の命丸々捨てて、その片棒を静雄に担がせるという、なかなかにすごいなっていうところ、うまく口が回んないんだけど、やっぱり夏ってやばいね。うん。いや、でもこの愛の物語はすごいよかったな。本当にさ、最初キャッチコピー意味不明だったもん。それは愛の物語みたいな。何愛の物語って絶対パチと思ってたもん。いや、うん、愛の物語でした。愛です。愛ですよ、ナナチ。そんな感じになっていました。いや、よかった。マジで見てて。いや、でもさ、なんか、ミカドが狂ってからの時間の方がなんか長い。いや、なんだろう。ミカドが狂ってすぐこう話が進んだなって印象があるけど、なんやかんや2期のラストで狂ってるんだよね。3期、4期は丸々狂ってたわけで、なんかすごい、なんか突然な物語だったなって改めて感じるね。時間軸的には、まあ、5分の2?5 分の2、ミカドが狂っているんだけど、とはいえ、密度で言えばミカドが狂っていた時期の方が、出来事の密度はすごい濃かったですよね。改めて印象が強く残ってるもん、天と結が。いやー、なんか、改めて見ると、やっぱり、もう趣がありそう。もう一周して見ると、趣がありそうだね。いろいろと。うん。今まで映ってなかったキャラが映ってたりしそうだなっていうところもあるし、あー、よかった。めちゃめちゃ。めちゃめちゃよかった、見て。なんか、毎回毎回楽しませてくれたよね。そこが繋がるの?っていうさ、驚きがすごい多くて。もうそれこそやっぱり最初にやっぱりミカドがダラーズの創始者なのっていうところから犯人これなの政治やばみたいな信羅やばって思ったら切り裂き魔が出てきて切り裂き魔あれでも仁江川さんっぽい仁江川さんならまあ間違いないなと思ったけどあれでもこのシルエットアンリちゃんじゃないっていう存在もいたりとかねえそれではそんななのみたいな妖刀がついてるのみたいな。そんな設定あったのとか、そういう風に驚きながら、挙句の果てに、黄金族って名前だけ出てたら、黄金族のリーダーって、正臣だったのみたいな。この3人交わるのっていうところだったし、2期になって、もうめちゃめちゃキャラ増えた。ただでさえ、1期の段階でもキャラが多かったのに、もう2期でこんなに増えたらもうダメだ、わかんなくなるよって思ったら、もう増えれば増えるほど面白い。もうこんな増えたら、もうわかんないよと2期になってキャラクター増えて。もう、多すぎ、ちょっと新キャラ多すぎるし、折原姉妹とか濃いのも多いし、もうわかんないよ、ダメだってって思ったら、もう増えれば増えるほど面白い。うん、この関係性がいっぱいあればあるほど面白い。いや、素晴らしいし、しかも嫌いなキャラがほぼいないっていうね。うん、那須島ぐらいじゃない?この作品通して僕があんまり好きじゃないキャラクターって。那須島以外はもうみんな好き。うん、泉とかもすごい悪いけど、なんか憎めないキャラなんだよね。多分最終的にやられてるからなんだけど。泉とかもすごい好きだし、うん、みんな好きだったなっていう風に思う。素晴らしかった。うん。あとは矢切聖太郎ぐらいあんまり好きじゃないのっていうのも。うん。あとは、なんか話してないことあったかな。あ、そっか。あと、かさねさんか。かさねさんもさ、ルリちゃんの罪を清算することによって、悪人から普通の人間に戻ろうとしているんだよね、多分。普通の人間というか、普通の存在になろうとして、それでやっぱり人と付き合うというか、人とこう向き合う権利みたいなものを得ようとしてるのかなっていうところも若干感じるよね。そうすることによって、やっぱり大切なものができていくんじゃないか。大切な人と一緒にいる権利みたいなものを得れるんじゃないかっていうことで、多分代わりにルリちゃんの罪を背負うことに決めたんだろうね。それをまあ長年かけて注いでいって、信羅みたいな人とくっつければいいなぐらいに思っていそうで素晴らしいですよね。みんな人間らしいし、やっぱり日常と非日常とは言っていたものの、目の前にあるのは現実だし、目の前にいる存在っていうのは人間だろうが怪物だろうが一つの存在であるから、ある種の対象でしかないからね。どう付き合っていくのはその人次第っていうところ。前回のドタチン、前々回か、前々回のドタチンみたいなところでもありますよ。わからないから怖いのであって分かればっていうところでもあるから、深いテーマがありながらも、やっぱり理解、人間ではない存在だったり、自分と違う存在を理解しながらも共にいることの大切さだったり、その尊さみたいなものを学ばせてくれた作品ですね。はい。というわけで、とても素晴らしい作品でした。今回はこんな感じで終わろうと思いますので、ありがとうございました。アンケート部門から始まり、俺が見たい部門で、ちょこちょこ追いかけていったデュラララです。はい。というわけで、まあ、とりあえずね、今回はこんな感じで終わろうと思います。クラシックリアクションシリーズ、俺が見たい部門ということで、ちょこちょこ追いかけたわけなんですけども、とりあえず完結というわけで、まあ、次の作品についてはまだ決まってないです。早見プランの方に今聞いておりますというところで、まあ、多分この動画を撮り終わってる、この後にちょっと聞こうかなっていうふうに思う。もう一回アナウンスして、なんかおすすめありませんかってアナウンスをしようと思いますので、まあ
そっからね、僕がもうバーってもうちょっとどうしようかなみたいな魅力的な作品がいっぱいありすぎて、ちょっとどれにしようかなっていうところでもあるわけなので、いろいろと悩んでる中で決めて、選ぼうと思います。この動画がメンバー限定で公開されてる頃には告知が出てると思いますので、ぜひとも楽しみにしていただけたらなというふうに思います。はい、というわけでとりあえず今回はこんな感じで終わりましょう。以上、デュラララケツ第36話でした。バイバイ。超おもれ。マジで好き。